シンガポールのステレオタイプはマーライオン。意外と面白くないでしょ。だいたいマーライオンに行くと、マーライオンは変な像、なんか上がライオン、下が魚。なんかディズニーの合コンで、なんかセンバとアリアルが少し仲良くして、子供みたいな感じ。世界的に三大がっかり名物に入ってる。冗談抜き、本当に、なんか行くと、ただ少しがっかりした顔。なんかシンガポールの歩き方を手にしてる日本人がみんなこれだそしてすごいな無理やり噛んでじゃあせっかく来ましたのでやったなんか向こうあのハチ公は今が外国人が並んでるでしょうしバーライが日本人が並んでるみんな順番に面白い出しますはい世界三大がっかり名物は多分マーライとモナリザとスターウォーズエピソード1 一番でしょ面白くなかったねシンガポールでもシンガポール5年間住んでましたけど